イドル。それは人に元気を与える存在。これは普通の女の子がアイドルになるまでを描いた汗と涙の物語である。彼女たちの名前はマネキケチャ。一週間後のデビューを目指して頑張っている。ストップストップ。中川タピネス、何度言ったら分かんの？やる気あんの？もう本番まで時間ないんだよ。お客さんはあなたたちを見にお金と時間をかけてくるの。プロとしての自覚を持って。とりあえず端っこで3人のダンス見てて。3人はすぐ始めるよ。はい。すいません、遅れて。あ、大丈夫です、全然、はい、じゃあ早速行きましょう。はい、はい、すいません、私朝弱くて。あ、そうなんですか。そうなんですよ、すいません。今日ここは？そうですね、ここは公園ですね。え、いつも休日は公園に来るんですか？はい、結構よく来るんですよ。なんでまた？遊んでるわけじゃないですよ。遊んでるわけじゃない。はい、はい、あ、遅れて。ちょっと大丈夫ですか？あ、はい、大丈夫ですよ。とこれはそうですね、やっぱりスタジオって高いので、自主練の時はこうやってみんなで公園で集まってやったりしますね。あ、そうなんですね。はい、じゃあ結構週何回か公園に来て。結構来てやってます。そうですね、結構スタジオ代って高いんですか？高いですね。あ、そうなんですね。あの、ちょっと続けてなんか質問したいんですけど、はい、あの、いわゆるこうアイドルを目指した原点だったり、うん、きっかけみたいな始まりみたいな気がしていただいていいですかね。そうですね、私は結構昔から歌って踊ることが好きだったので、やっぱりステージで輝きたいなっていうのが夢でしたね。はい。で、なんかりんちゃんはダンスが得意なので、なんかそれでみんなを笑顔にできる人になりたいなって言ってたので、私とちょっと似てるかなって思いますね。で、レオナちゃんは小さい頃からやっぱアイドルになるのがずっと夢だったらしいですね。みゆちゃんはなんか本当は声優を目指してたんですけど、気づいたらアイドルになってたって言ってましたね。すごい変わってますね。で、タピネスちゃんはこんな今元気なんですけど、昔は本当は目立つ方ではなくて、でもアイドルになってみんなを振り向かせたいってすごい熱く語ってましたね。はい、はい、じゃあ私行ってきますね。あ、はい、すいません、頑張ってください。ごめん、みんな遅くなった。ごめん。チャロ。
お腹すいたね。ね。ね、ラーメン。何が好きなんだ？タピは。だからバザバ馬刺しだ。馬刺し。馬肉馬肉馬肉。馬刺しが好きなんだ。馬刺し。そう。私と気が合うんだ。いいね。そうなの。私たちが見た姿はあどけなさがまだ残る普通の女の子たちの姿だった。あれ出ちゃった。皆さんちょっといいですか。はい。どうですかビラ配り。なんか実際ちょっときつくないんですか。まあそうですね。素通りされることも多くて、そうすると私たちがやってることって意味ないんじゃないかなって正直思っちゃったりもします。これやっぱビラ配りはいつもそれでもやり続けるんですかね。やっぱり私たちのことを少しでも多くの方に知ってもらいたいので。みんなで時間あるときはやろうって話し合ってます。じゃあ基本的にはこれ配り終わって終わるって感じ。そうですね。できるだけ全部配り終わりたいので頑張ってます。よろしくお願いします。じゃあごめんなさい、お邪魔します。ありがとうございます。次頑張ってください。はい、どうぞ。マネッケチャです。よろしくお願いします。お願いします。はい、一緒にいいですか。はい。今どうですか。このビラ配りをしている彼女たちを見て、なんか率直に何か思うことがあったりしますか。あ、頑張ってるな、まあ、あったかいなって感じですかね。はい。あのちなみになんですけど、はい、あの子って名前なんて言うんですか。っていうかこれなんて言う。これあ、はい、マネキンちゃんっていうグループの、はい、で、あの子はタピネスって言うんですよ。ああ、タピネスちゃん。はい。あ、そうなんですね。ちょっと可愛いな。はい。ありがとうございます。すいません。配ること3時間。ついに予定枚数を配ることができた彼女たち。ライブにお客さんは来てくれるだろうか。やばいね、やばい。緊張するね。やばい、顔大丈夫かな。緊張するね。やばくない？やばい。今日の意気込みを伺っても大丈夫ですか。はい。すみません、本番前。意気込みを。もう緊張するんですけど。ね、お客さんがいるかなっていう不安があります。ね、とりあえず全力で楽しみたい。ね、チラシ配ってさ。ね、どのくらい誰か来てくればいいよね。いや、タピちゃんも頑張らなきゃ。ね、デビューライブでずっと映像とかに残ると思うのでちゃんとやりたいと思います。わー、リーダーじゃん。いいね。ちゃんとしてるじゃん。はい、間違えないように頑張ります。小学生かよ。大事だからね。大事だね。頑張ろう。間違えそうだね。やばいやばい。もうちょっと感情込めて、感情込めて。リーダー大丈夫？大丈夫？大丈夫。感情込められる？
あそこ見よ、結構得意だった。本当に何回見たことないけど。結構得意。このセンターだけ見えたの。ちょっとやっぱみおちゃんが一番上手いから。それはね、うん、確かに。教えて。本気見せよ、本気。待って。ちょっと変わってる。パフになっちゃダメだろ。アイドルなんだから、もっとキラキラしないと。あと、笑わないと。ねみんな、パフにしちゃんにメイクしてあげようよ。あ、いいね、来た。しようどうしようね。確かに。ねみんな、これ似合うと思うんだけど。めっちゃいいじゃん。絶対似合う。え、見て見て見て。かわいい。かわいい。絶対似合うよ。せーの、わー、かわいい、めっちゃいい、めっちゃいい、よくない？いいね。もっとやったらもっと可愛くなるね。もっとやろう、可愛くしよう。ちょっとメイクするから出てってください。バイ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 。まあ入っていいですよ。お邪魔します。見てください、見てください。じゃーん、超可愛いでしょ。アイドナーちゃん、あ、すごいっすね。そうなんですよ、こうカラフルにね、色もついた。あー、カラフル、ね、え、あとね、下見て下、うん、私と同じ赤なの、可愛くないですか？可愛いっすね。すごい、いい、でもやっぱりさ、ここじゃない？この上の部分。そうだね、私たちの帽子とかそれぞれ被ってるから、ミネちゃんにも。あ、可愛いっすね。かわいい、いい感じ。やかね、トピーにしてね。すごい可愛くなった。じゃあ、ね、これでライブも頑張ります。そのままライブも頑張ってください。はい、頑張ります。お願いします。緊張する、緊張する。はい、はい、4番、はい、ありがとう。そろそろ、はい、いよだね。いくぞー。あー、頑張ろう。見るものすべてが愛おしいよ。何者でもない子たちが笑顔で踊り歌う、その姿を見て客席も笑顔になる。アイドルが誕生した瞬間だ。盛り上がってくれた。本当に良かった。ありがとうございます。楽しかった。
どうですか、ステージから見たあの景色は。最高だよね。綺麗だね。楽しすぎました。次のライブはもう楽しみです。ね、早くライブしたい。はい。びっくりした、いて超嬉しかった。タピネスちゃんの笑顔もパフォーマンスも歌も最高。これからもあのタピネスちゃんのこと主張していきます。ちょっとだけあの最後に触れさせてください。もう時間ない。最後に触れさせてください。はい、もう行きますよ。あ、本当最後にちょっとだけ触れさせてください。お願いします。最後にちょっとだけ。その時、彼女に変化が。こうしてファンの笑顔のためにタピネスは進化を遂げた。彼女たちが紡いだ夢が誰かの夢になった。進化したタピネスちゃんの推し方を紹介するよ。まずはスマホを出してね。できたかな。そしたら LINE を開いて。できた？じゃあタピネスちゃんにかざすよ。せーの、タップ。グッド。これで接続完了です。はい、次はお金を投入するよ。 OK、 これで準備完了。現金以外にも電子マネーや LINE PAY でお支払い可能だよ。はいはい。そしたら飲み物を選ぶよ。私はこれが飲みたいから、これを押すね。わい、ありがとう。ポイント届いた？そう、1本購入すると1ポイント貯まるんです。そして15ポイント貯まると1本無料になる特典チケットが届くの。しかもこれは友達にも送れるんだ。タピネスちゃんの押し方は分かったかな？これが目印だから覚えておいてね。タピネスちゃんも押されたら喜ぶよ。待ってるねー。